やらかした。はい、こんにちは、泉ひなです。今日はですね、見てわかる通りまた化粧を落とさずに寝てしまいました。ということで今日は久しぶりに化粧を落とさずに寝た日の朝の念入りスキンケアルーティンを紹介していきたいと思います。まあルーティンって言っとけばいい説でね、スコもね、昨日さ、夜さ、もう寝る直前に私ラーメン作って食べたから顔もめちゃくちゃむくんでるし、しかも化粧落としてないからもう目も下も真っ黒だしさ、もう最悪な状態なので、ここからちょっと顔を綺麗に落としていきたいと思います。まあということで、ちょっとまだ寝起きでね、テンション上がりきってないんですけれども、早速始めます。それではレッツゴー。じゃあ本当はね、洗面台のところでやりたいんですけど、洗面台のところが何せもうライトのね、色味がめっちゃ黄色で伝わりにくいんですよ。ということで、ちょっといちいち洗面台まで洗い流しに行きます。じゃあまずはメイクを落としましょう。使うのがこちら無印良品のマイルドジェルクレンジングを使います。これは私がずっと使ってるやつなんですけど、すごいね、どんなもの、マスカラとかもしっかりスルンと落ちてくれるし、肌に優しい感じがするから好きです。ということで、あ、やっぱ化粧落とす瞬間ってめちゃくちゃスッキリするよね。でまた忘れてたけど、お肌には優しく、こうそんなめちゃくちゃギューッと押し込まないっていうか、押し付けないように優しくスルスル落としていきます。指先でくるくる。なんか本当にさ、化粧落とすのってさ、スッキリするし、私大好きなのに寝落ちしちゃうことがめちゃくちゃ多いんですよね。でも絶対に化粧は落とさないと、お肌に同期をのせたまま寝るのとね、一緒だから、化粧したまあ寝るのはね、だから絶対ダメなんですよ。唇はしっかり落とします。最近乾燥しすぎて唇がめっちゃ割れる、マジつらい。そしたら洗い流してきます。ちょっとさ、めっちゃ顔真っ黒だったんですよ。私あの状態で今まで喋ってたのめっちゃ恥ずかしいはい、そしたら顔を洗うんですけど、使うのがこちら洗顔専科のパーフェクトホイップコラーゲンを使います。ちょっと引っ越してからまだね、洗顔ネットを変えてないので手で泡立てます。手で泡立てる作業私めっちゃ嫌いなんだ。こんなもんでいいかな。ということで、のせます。このね、洗顔、専科の洗顔はめちゃくちゃね、落としてくれるっていうか、もう洗った後のスッキリ感とか爽快感が半端ないので気に入ってます。前回の洗顔は大体いいよね。ここまでは正直いつも通りなんですけど、次からの工程がちょっといつもよりは念入りかな。こんな感じでお肌を優しくくるくるしたら、また洗い流してきます。ただね、大体肌の汚れは取れたんですけど、さらに汚れを取るためにこちらイソップのクレンジングマスクを使います。これは毛穴の奥とかに溜まった汚れとかも取ってくれるクレンジングマスクなんですけど、これを大体ね、マスカット大粒大くらい出して、で顔に薄く伸ばしていきます。これはですね、妹からもらった誕生日プレゼントで、なんかね、あの田中みな実さんも愛用しているらしく、めちゃくちゃいいらしいんですよ。そもそもイソップってすっごいさ、ハンドソープが有名だと思うんですけど、こういうね、スキンケア系もすごいいいらしくて、気になったからめっちゃ嬉しくて最近使ってます。これは週に 2,3 回これを使うのがいいらしくて、普通の洗顔、クレンジングして洗顔した後にこれを伸ばして5分から15分ほど置いてから、あったかいタオルとかで落とすのがいいらしいです。これ目と口の周りは避けないといけないけど、また忘れてた、私よく忘れるんだよね、こういうの。私はこの首の顎下とかも塗っておきます。じゃあここから5分から10分ほど置きます。見て、これストレンジャーシングスの T シャツです。可愛くない？これないけど、デモドッグですほら見て、後ろも可愛い。ストレンジャーシングスは視聴者さんにおすすめされて、私もね、シーズン3が出たくらいの時に見始めたんですけど、ハマりすぎて本当に3日でシーズン3まで全部見終えました。多分今年4公開されますよね。めっちゃ楽しみ。これはビレッジヴァンガードで買った T シャツなんですけど、 XL だったかな。結構大きいサイズでダボっと着れるのも好きだし、他にもめっちゃ可愛いデザインがね、いっぱいあったの。本当にもうね、ぜひ見に行ってほしい。なんかストレンジャーシングスコーナーがいっぱいあったから、やっぱりね、ビレッジヴァンガードって私めちゃくちゃ昔から好きで、もうめっちゃ爆買いしそうになるんですよねでこういうディープクレンジングのやつって結構乾燥肌の方は使えないイメージがあると思うんですけど、このイソップのクレンジングマスクに関してはどの肌タイプの方にも適用するし、もはや特に乾燥肌の人におすすめらしいです。で公式サイトにも書いてるんですけど、だから乾燥肌の方で毛穴の奥の汚れ落としたいけど、なんかいいのないかなって方にはイソップおすすめ。どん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 顔の表面が固まってきて、クレンジングが全然表情筋は動かせません。ほら、そろそろなんか
ここら辺とかめっちゃ固まってるもんね。いや、ここ塗っちゃダメだけど、皆さんは気をつけてください。じゃあそろそろ落としたいんですけれども、あったかいねタオルで落としたいと思うので、ちょっと今からこれをねお湯で濡らしてきます。もう顔が全然動きません。光られてるか。じゃあね、片方だけ一回落としてみようかな。じゃじゃん、綺麗にねお湯で落ちます。で、これは本当にね使い始め結構ピリピリするからうんって不安になるんですけど、落とした瞬間ねめっちゃ肌の透明感が上がるというか納得します。じゃあ反対だけ綺麗に落としてみたんですけど、本当にねお肌の透明感上がったくない？ちょっと赤いのは私の体質なんで気にしないでほしいんですけれども、なんかねこっちほら見てわかる？鼻の毛穴にねしっかりとマスクが入り込んでるんですよ。だから流すこ、あの洗い流すことによってその毛穴のね汚れもしっかり落ちてくれるから、多分それでね結構肌が綺麗になるんじゃないかなと思ってます。ということでね、こっちも綺麗に落としていこう。普通にお湯で洗い流しても綺麗に落ちるとは思うんですけど。ということで綺麗に洗い流してきたらこんな感じで、めっちゃね肌がすべすべのツルツルだし、めちゃくちゃ肌がきめ細かくなりました。ということで今から保湿作業に入るんですけど、その前にこのダーマローラーというものを使います。このダーマローラーっていうのは結構ずっと前から美容界隈では有名なんですけど、この私が持っているダーマローラーの場合 0.25mm のミリミリやって0.25mm の針がねツワーってついてるんですよ、このローラーに。伝わるかな、針がいっぱいついてるの。ちょっともう細すぎて伝わらないと思うんですけど、このローラーをお肌にこうやって押し当てます。私はいつもこの下から上にやるんですけど、なんか目に見えないほどのすっごいちっちゃい傷をお肌につけることによって逆に無理やり肌再生をさせるようなローラーなんですよ。だから正直ねちょっとねピリピリピリっと痛いんですけど、なんかタタタタタって感じじゃなくて我慢できる程度の痛みなんですけど、それをこうやってね肌表面に転がしていきます。これをすることによって後につける化粧水とかの浸透もすごく良くなるし、しかもねなんかシミとかニキビ跡とかにも効くからね、これを最近すごく愛用してます。まあ週に 2,3 回でいいんですけど、あとこれで使った後は絶対にあれ消毒は必須です。私は肌が赤くなりやすいので、多分この後ねローラーで転がした跡がつくと思うんですけど、それはね私だけなので安心してください。こんな感じですね、アップで見ると。まあ本当に普通にローラー転がしてるだけに見えると思うんですけど、こうやって赤くなってるようにしっかりとねこの細いちっちゃい針が肌に入り込んでます。たらここから大事な保湿をしていきます。で、使うのがまずベベトックスのアンプルソリューションを使います。これは美容液ですね。さっきのダーマローラーを買った時に一緒にねセットで買ったものです。で、それを全部5点置きしてで伸ばしていきます。まあセットなのでこれが一番私はダーマローラーの後に使うのはいいかなと思ってこれを使ってるんですけど、これはなんかね1剤と2剤みたいな感じでね別々で届いて、それを瓶の中で自分で美容液を作って塗るみたいな感じなんですけど、これすごい保湿力も高いけどなんかね肌なじみもすごくいいし浸透する感じがするので気に入ってます。でね、結構サラサラしてる割には結構お肌にほら吸い付くんですよ。それが気に入ってる。そしたら同じくベベトックスのリペアクリームを塗ります。これは多分いわゆる再生クリーム的なやつなのかな。なんかね韓国で再生クリームってめっちゃ流行ってるじゃないですか。鎮静もするし肌を再生してくれる効果があるらしくて、だからすごい肌にいいらしくて保湿力がねかなり高いんですよね。これすごいね匂いもいい感じだし結構愛用してます。まあ、これはだから韓国のメディカルコスメの類ですね。だすごい効果もあるスキンケアなので、もうやっぱりこうやってさ化粧したまま寝ちゃった日はこういう絶対に効果のあるものを使うようにしてます。次はパックをするんですけど、パックがこちらメディヒールの PDF AC ディフェンスヌードジェルマスクを使います。これは普通のメディヒールのマスクじゃなくてジェルなんですよ。うわ、すっごい垂れる。しかも上下に2個で分かれていて、はい、こんな感じでさ、ツルツルのジェルのマスクが出てきます。これまず上を貼って、めっちゃ気持ちいい。で、私冷蔵庫で冷やせたからさらに気持ちいい。で、下も貼って、なんかちっちゃいのも入ってるんだけど、これは何？目の下用かな？まあ、一応貼っとこう。多分ここかな。見て、めっちゃツルツルのマスクなんですよ。めっちゃ気持ちいいんですけど、これで10分から20分程度置きます。まあ、20分くらいかな。で、この袋に余ったジェルたちももったいないので首に投入しておきます。あーもうチュルチュル。やっぱメディヒールって普通のマスクもめちゃくちゃいいけど、こういうねなんかジェルっぽいやつもすごくおすすめです。だいたい20分くらい経ったのでもう外しちゃいます。ちょっともったいないから最後にお肌をこうチュルチュルしとこう。でもジェルだからしにくいな。
こんな感じで全体的にスキンケア終わったので、ちょっとまだ赤みが残ってるのはどんな感じかわからないので、赤みが収まってからちょっとエンディング撮ります。はい、ということで今日の動画も以上になります。特に今回紹介した中では、この田中みな実さんが使われてるっていうね、イソップのクレンジングマスクと、あとこのダーマローラーはかなりお肌にも効果があると思ってるので、まあ、気になった方はぜひチェックしてみてほしいです。私も朝まで化粧して寝ちゃうことよくある、お疲れって思ってくださった方、チャンネル登録と高評価お願いします。 YouTube の他にも Twitter、Instagram もしておりますので、ぜひフォローをお願いいたします。ということで今回も最後までご覧いただきまして誠にありがとうございました。バイバーイ。